はい、どうもラオです。今変な時間に起きちゃって表に出てきました。はい、暗くてちょっと見づらいと思いますけど、その辺は了承してください。それで自分腰痛持ちなんですよ。もう腰が痛くて昨日から、はい、ボルタレン飲んでも効かないんですよね。痛み止め飲んでも。なんででしょうね、これは。はい。マッサージしてもらうと少し良くなるんですけど。はい。でもまだ完全には治ってないですね。はい。そうですね。はい。皆さんも腰痛大丈夫ですか？腰痛持ちある方、なんかこれいいよっていうのがあればちょっと教えてください。そしたら自分ちょっと試してみるんで、これいいよっていうのがあればよろしくお願いします。ね、うん、昨日はちょっと伸び牛にあれですね、信じてもらいたいっていうことで配信あげましたけど、そうっすね、今日は何しゃべろうかな、うん、何がいいかな、うん、ちょっと難しいですね。もうネタが尽きてきたんで、うん、本当に、はい、何がいいかな、何しようかな。夫婦関係の話しようかな。はい、うん、いや、ママちゃんは静岡の方にいます。はい、そうですね、出稼ぎですね、日本は。はい、ママちゃんのいいとこっつったらあれっすね、気の強いところですね。はい、めちゃめちゃ気が強い女なんで、はい、ちょっと参りますけどね。はい、怒ると、はい、怖いんで。はい、もう 51?2 かな、うん、俺より年上なんですよ。はい、何笑ってんの？俺ってイメージが出てる。ケンジちょっと来いよ、こう隣来い、隣来て、ケンジはもう見たことない。ケンジです。何だこれ、ケンジです。じゃあもう黒いからさ、そう、あ、まだ暗いからいいよ。うん、そう。おいっす、ケンジです。おいっす。ケンジ、どう？今日起きちゃったね。起きたね。さっき酒飲んで、もう気にしなくない。もう死ぬかと思ったけど、なんか目が覚めて、まあ勘違いだなと。まあ疲れたね。薬も今飲んでないし。お前酒飲んでんの？酒は、うん、飲んでないね。うん、だけど、薬飲んでなかったから。調子悪くて寝てて。やばいでしょ。昨日は飲んじゃったけどね。ちょこっと食べてね。昨日飲んだの？うん、ちょこっとね。うん、そう。今、もうすっきりして。うん。うん、あ、そっか。まあ、みんな起きてるのかどうかわからない。うん、まあ、寝てると思う。起きてる人も起きてるけどね。うん。まあ、そういうことです、今は。うん。ちょっと今、休憩してるんで。うん。うん、すいません。あ、そう。うん。休憩してんの？うん。あ、そう。うん。あと、何？あそこは？どうなの？厚生会館だっけ。ああ、うん、厚生先生。うん。あ、どうなん？あ、まあ、今は、まあ、順調に行ってますね。うん。作業してんでしょ？作業してますね。仕事もしてるし、うん、金も少しあるんで。うん。うん、金も、ちょっとずつ貯めてて。貯めてて、そうそうそう。って感じでしょ？うん。うん。そっか。うん。
あれ1日いくらぐらいになるの、うん、1日2200円ぐらいで。ああ、そう、2300円。うん、うん、まあアルバイト程度でお金払って、まあ、うん、なんていうのかな、うん、お金払ってほらなんか職を身につけるようなとこだから、うん、そうそう、へえ、そういうとこだから、そうなんだ、だからそんなもらえないっていうか、うん、うん、そうなんだ、うん、うん、なかなか難しいよね。そうです、でもああいう施設もね、そうそう、うん、やっぱりね、規則もあるでしょ。そうそうそう、うん、規則とか、うん、今日は泊まっていけたんだ。そうそう、明日帰る、ね、明日帰る、そうそうそう、うん、明日もほら夕飯代がお金出るから、うん、で外で食ったりとか、うん、そうで、できるんだ、できる、うん、仲間と、うん、うん、そうなんだ、うん、友達は多いよ。友達中にいろんなのいるよ。いろんな友達いるんだ。いるいる。仲良くなったやついるよ。でもあんまりそんなに、そんなにね。そんなにいないね。あ、そう。うん。うん、そっか。うん、もうケンジも友達いっぱいいたのにな、前。そう、昔はね。うん。中学の時。ね。5、6人とか入ってきてた。うん。ええ、そうだね。うん。あいつ強かったよね、カツオシとかいなかった。あ、うん、中学の時変な、ひょろって大学で頭いいや、うん、大学、あれ、北島だけど、北島やられてたもんね、あれ、うん、立ちも上がってたもんね、北島、うん、でも、ラニアロは許せなかったな、うん、あのカツオシって。あ、そうなの、うん、それでぶん殴ってるのかな、うん、でもミックスっていうのさ、殴っちゃってさ、ミックスって言ってた。ああ、してる、してる。サッカー部の。してる、してる。あれ一回ぶん殴っちゃってさ。そう。つながってきたから、ぶん殴っちゃってさ、みんな止められてさ、うん、ガラス割っちゃってさ、大変だった。ああ。それがもうか。そんな話も面白いよね。面白い。うん。ケンジのエピソード。うん。うん、いいね。うん。そっか。外はいいね。そう、涼しいね。やっぱ部屋なら暑い。部屋暑いもん。クーラーないと寝れねえよ。うん。エアコンダメだもんな、お母な。うるせえか。つけんなとか言って。つけるから何やろ、消せって言うもんね、うんうん。うん。まあ、ほら、節約もあるんだろうけどさ。うん。やばいよね。やばいよ。この暑さ。うん。ほんとに。ちょっと涼んでます。うん、外で。涼んでます。おいっす。涼んでるんで。うん。はい。そうっすね。また、今日、起きたら、よろしくお願いします。じゃあ、じゃあ、では、では、バイバイ、バイバイ、バイバイ、はい、はいよ。